かわいいね。ママママ。また食べるんじゃない？食べてるよ。また食べてるよ。あのレサ締めに乗ってるなかった。あれ中入ってんねん。けど、そうじゃん。ペンギン見に行こう。ペンギン見に行こう。りょうちゃんの好きなペンギン見よう。じゃあ見てみ、今一生懸命食べてる。帰っちゃった。まだいるよ。あ、来た来た。ペンギン見に行こう。ペンギン早く見に行こう。なんこんなペンギンに。ペンギン。次はペンギンだよ。次ペンギン。ね、次ペンギン。分かった、行こう行こう。